菜は薄切りにし、熱湯で30秒茹でて取り出し、キッチンペーパーで水気を取ります。大根、人参、パプリカ、紫キャベツは3センチ長さの細切りにします。貝割れ大根は2分の1長さに切ります。タレを作ります。梅干しは種を取り除き細かく叩きます。砂糖、水、油を混ぜ合わせます。器に野菜を放射線状に彩りよく盛り付け、上に鯛を乗せて白ごまを散らします。タレを添えて出来上がりです。